皆さんこんにちは。今回はプラスチック製品を作るために欠かせない装置である射出成形器について、初心者から中級者向けに3回に分けて解説していきます。第1回目は射出成形器の構造について解説します。ぜひ最後まで見ていってください。そもそもプラスチック製品とは、素材となる樹脂、製品を形作る金型、そして成形機など樹脂材料や金型をセットして製品を生み出す機械の3つの要素によって作られています。大量生産をするような製品では、樹脂、金型、機械の3つを使うことで生産を行い、少量生産であれば樹脂と機械、例えば切削加工や 3D プリンターなどで生産を行います。大量生産をする成形方法としては、ブロー成形、真空成形など様々な工法があり、中でも代表的な成形方法が射出成形です。この工法により製品を作り出す機械が今回紹介する射出成形機なのです。射出成形機は自動車部品や家電製品、医療機器など多くの製品の製造に使われており、様々な産業分野で広く利用されています。射出成形機は身近なものからあらゆるものまでを作り出し、世界中で活躍しています。射出成形機によってどのようにプラスチック製品が作られるのか、詳しく解説した動画は概要欄からご覧いただけます。まだご覧になっていない方や、射出成形の基礎が知りたい方はこちらを先にご覧ください。射出成形機は大きく分けて、射出ユニット、片締めユニット、コントローラーの3つから構成されています。まず射出ユニットについてです。射出ユニットは材料を溶かし、金型に高圧で流し込む役割を担っています。内部はホッパー、シリンダー、ノズルによって構成されています。ホッパーから入れられた材料はヒーターによって加熱されたシリンダーで溶け、ノズルから射出されます。このような役割を担う射出ユニットは、構造上いくつかの種類が存在します。1、スクリュー式。スクリューの回転によって射出する方式です。これは現代における最も代表的な構造です。シリンダー内に材料が落ち、スクリューが回転することで先端に向かって材料が運ばれます。その過程でヒーターによって材料は溶け、シリンダーの先端に溜まります。スクリューを前方に押し込むことにより射出されるという構造です。スクリュー式では1本のスクリューで溶融、混練、計量、射出の工程を完結することができます。またスクリューによる回転や混練作業により、材料が均一に溶けることで製品の品質が確保できるというメリットがあります。関東製作所ではこのスクリュー式の射出成形機を多く保有しています。また射出成形機によってはスクリューが耐摩耗仕様のものもあり、これによりガラス入りのエンプラなどの様々な材料に対応できます。2、プランジャー式。シリンダー内の材料をプランジャーで押し出すことで射出する方式です。プランジャーとはピストン棒という意味で、前後に往復運動をする装置です。プランジャーが後退するとシリンダー内に材料が流れ込みます。プランジャーが前進し、シリンダー内の材料を押し出します。すると圧力がかかり射出されるという構造です。3、プリプラ式。材料を溶融するためのシリンダーと射出するためのシリンダーの2本を使用し射出する方式です。溶融用加熱シリンダーで材料を溶かし、射出用加熱シリンダーに送り込み、プランジャーで押し出すことにより射出されるという構造です。次に片締めユニットについてです。片締めユニットは金型を取り付ける部分で、金型の締め付けや開閉をする役割を担っています。また成形品の冷却も行います。内部は片締めシリンダー、固定側台プレートと可動側台プレートによって構成されています。固定側台プレートと可動側台プレートの間に金型を取り付け、開閉することで材料を充填したり成形品を取り出したりします。金型の締め方の動作方式としては、トグル式と直圧式の2つがあります。1、トグル式。トグルリンクと呼ばれるアームを使用して片締め力を発生させるものです。片締め力はサーボモーターで設定し生成するため、油圧を必要とせず強い片締め力が出せます。トグル式ではアーム機能により片開閉時の速度が速くなり、サイクルタイムが短縮できます。さらに片締め力は高い圧力をかけることが可能になるなど、
効率よく速度や圧力を変換できることが素振り式のメリットです。また型締めを行った際にロックがかかるため型が開いてしまうこともありません。 2. 直圧式油圧シリンダーによって型締め力を発生させるものです。油圧シリンダーの前進後退で金型の開閉動作を行います。直圧式では高い圧力を直接受けるため大きな油圧力を必要とします。型締め位置の調整は油圧シリンダーを移動させることで比較的簡単にできるのがメリットです。最後にコントローラーについてです。コントローラーは射出成形機の制御部です。射出の速度やシリンダー温度、圧力、金型の温度、樹脂の射出量などの成形条件を制御するための装置になります。射出成形機に内蔵されているものもあれば外付けのコントローラーもあります。今回は射出成形機の構造についてお話ししました。次回は射出成形機の種類についてお話しします。画面左上の動画から引き続きご覧いただけますので、興味のある方はぜひご覧ください。ご視聴ありがとうございました。